もうちょっとだね。こんなね。硬くなった。こんなね。味は味見してないして。味見。私だって口が早いんだもん。Koiz TV, subscribe. Ay,今回の方が味うまくいったよね。私もそう思ったんだけど、でも辛い。唐辛子が違う。なかったけど、ここまではなかったよね。バーバーナンバーオリーブオイル。そうそう。ちょっとあれ
Ano?